これより駒ヶ岳山頂駅を後にして箱根へ行きまで高低差600メートルを約7分で参ります。山麓まで2本列島を通過します。その際揺れますのでご注意ください。
まもなく第一鉄塔です。私たちロープウェイの中でこの第一鉄塔の下りが最も面白いです。ちょっと小さなアトラクションかと思って楽しんでいただけると楽しいかもしれません。はい、皆さんありがとうございます。今日の中で一番いいリアクションいただきましてありがとうございます。はい、それでは皆さんですね、本日と明日サマーナイトフェスタということで、夏祭りウィーク箱根での花火大会が今日であります。8時から8時半まででございます。正確に約20分なんですけれども、この駒ヶ岳でも8時が上り最終の8時半が下り最終の営業があります。本日は8時まで登れます。で8時半までで、山頂に行って下っていきます。もしガスることなく芦ノ湖までしっかり見えていれば上から花火を見下ろしながらご覧いただけます。では、夏祭りが終わりまして次が10月以降の土曜日のみ箱根空旅星空天体観測のイベントが始まります。10月以降の土曜日だけです。18時40分が下り最終になります。私個人のおすすめとしては12月東京タワーやスカイツリーが夜景としてもとっても綺麗に見えます。夏の大三角や秋の四辺形ペルセウスやカシオペアなどいろんなものが見えますし、全体望遠鏡を使って木星土星は確実にその年は見れます。で宵の明星であれば金星まで見れます。土星なんかは真っ赤まで見れますのでぜひお越しください。ただし12日前に来られる場合は山頂の気温が大体平均してマイナス5度になっていますが、その高いかもしれませんね。標高1300メートルの山を甘く見たらいいです。左から首が開きます。また扉のバーチがお願いします。